これを図解紙のメッセージ3に書いてますけど、三角を価値観だとする。この価値観がとか自分が学んできたこととか思い込んでることはこの三角だと思う。この三角が脳の中に皆さんがへばりついてるわけです。でも人間っていうのは、例えば真相になってもなかなか自分のこの価値観を崩そうとはしてね。なぜならこれで生きてきたから。これを否定されたら、もう自分の人生、命を否定されたぐらい抵抗を示します。だから真理を教わっても跳ね返す。何かするの異常に抵抗する人いるでしょ。一つはこういうタイプ。一つはこういうタイプです。もう一つ、はい。今度はですね、丸を横に置いちゃうと。三角という自分の価値観がある。そして、なるほどなと納得してる。よくわかりました。そうなんですね。受け止めて、確かに入ったんだけど、知識として入ってたから。学問的知識。だから三角の横に丸を置いてるだけ。時には三角で接したり、丸で接したり。でも、丸は絵に描いた餅です、ここで。使い物にならない。下手したらこの学んだ丸で人を裁いたりするから三角が出てきたり丸が出てきたり。はい、次。本当のこの私がやってる神学開発はこれです。三角が価値観。点にします。消えてく価値観が消えていく段階です。丸が三角を全部吐き出して消すのか、それとも丸が出てきたことによって三角が消えるのか。三日月はまん丸が見えることによって三日月が消える。消えるっていうのは消えるんじゃなくて、丸が出てきたからね、同時にね、三日月が消えるでしょ。この三角が消える。この三角ががんの元だとしたら、がんの根っこだとしたら、がんの根っこが消えるわけ。根っこが消えて、で、丸でまん丸によって、それが出てきて、三角という価値観が消える。その時に、涙が出てくる。それは、同時に二つの涙が出てくる。一つは今までの自分が消えていくさよならの涙。もう一つは真理に気づいた、新しい自分の中にあった自分に気づいた涙。この二つの涙が同時に出てる。そういうことです。その涙は、ね、真実、真我に気づいた証拠ですよ。そして今までの自分が消えていった証拠ですよ。だからさよならと、今までの自分がさよなら。で、私が皆さんに、真我の実践を唱えなさいと言ってるような、この丸の実践です。丸の実践。で、三角が出てこないようにしたい。もう丸の実践なんで、真我の実践ということは、そういう意味、すごい意味ある。で、丸の実践。なんか行動するんじゃなくて、丸の実践って唱えてるだけで知らないうちにそういう発想になってくる。そのような動きになってくる。ということです。はい。これ今3つに絞ってるけど、図解カメのメッセージ3には5つ入ってるんです。5つっていうのはね、あんまりいっぱいあると混乱してあれだってことで3つにさらに絞ったんです。5つっていうのは三角の中に丸を入れるのと、丸の中に三角を入れるっていうのがある。これで5つ。正しく言うとね。この真我に目覚めることを、ここまでやってるのは私がいないです。あとはみんな教祖の教えとか、ものすごく原始的なことです。こんなのどんだけ広まったって意味ない。だから丸の横に三角の横に丸を置いてるだけ。
まあ、それ、いい教えさえも消えてないけど、教えだから、教えじゃないから、真理は。だから、もう100%、ただの1秒も迷ったことない。ずーっとその思いで、もうこの30年